ごめんね、一人で舞い上がっちゃって。気にすることはないさ、一緒のパーティー組んだら仲間なんだから、そんなに気を使わなくてもいいんだぜ。そっか、仲間か。嬉しいな。そういえばその件もレインが鍛えたのか。うん、やっぱりレプラコーンだし、自分の武器くらいはね。本職というか本種族ってのもあるし。自分で鍛えた武器で戦うっていうのも愛着が持てていいよな。レインの作った武器良さそうだし、いつか俺にも鍛えてくれよ。私はいいけど、いいの？私なんかで。なんかなんて言うなよ。俺は大事な仲間が作った武器を振るって戦ってみたいんだからさ。うん、ありがとう、キリト君。キリト君に見合うだけの武器ができたらいつか使ってほしいな。今夜は何を作ろうかしら。ボスと戦うのね。このままボスに挑もう。分かった、行くわよ。おう、気合い入れていこうぜ。こいつを倒せば次のフィールドに進めるのかな。きっとそうだな。シャムロックよりも先に倒すぞ。余裕だぜ。頑張って。なんだこれは。これくらい大丈夫だよ。ボスを追い詰めていますね。あともう少しだね。みんな力を貸してくれ。さすがに手強かったな。けど
きっと俺たちが一番目の討伐者だ。すみませんパパ、パパたちはこのボスを2番目に倒したパーティーのようです。ということは一番はシャムロックだと考えるのが自然ね。先を越されたか。先に進むほどゲームの難易度は上がっていくし、まだまだ追いつけるよ。あ、あれ中央島の様子が。もしかしてこの中央島が最終ダンジョン？ああ、そうみたいだな。裏世界の深層部に入っていくんだね。大丈夫？どうかした？これから俺たちはおそらく最終ダンジョンに突入する。場所は裏世界の深層部、闇のユグドラシルです。これまで倒してきたモンスターたちをさらに超える強さの奴らが控えてるって話だけど、本当に今の私たちで攻略できるのかしら。正直な話、クエストを達成できる確率はそんなに高くないかもしれないね。でも行くしかないよ。このままだとシャムロックに先を越されちゃうよ。俺もできればクラスタの一人として行きたかったな。ちょっとクライン、本気で言ってるの？いやいや、冗談だって。クライン、お前には申し訳ないけどさ、俺たちは人数だとシャムロックに全然勝てないだろ。だからこっちに協力してくれよ。これまで戦ってきた仲間だろ。ん？おう、大丈夫だ、任せとけ。そこまで言われてお前らに協力しないわけねえだろ。俺がお前らを裏切るわけねえっつの。単純なやつ、助かるけど。リズさん、聞こえちゃいますよ。ん？なんだ？いや、なんでもないわよ。さあ、そろそろ行こうよ。そうだな、よし、みんな、用意はいいか？ついにたどり着いたわね、この旅の最終地点。慎重にと言いたいけれど、そうも言ってられないのよね、キリト。ああ、シャムロックの状況が気になるんだ。攻略を急ごう。Thank you.
にするね。力が戻ってきたよ。倒せたよ。敵がだいぶ手強くなってきたね。ああ、さすが最終エリアというだけはある。みんな、大丈夫か？うん、なんとか。ここらの敵の強さって相当なものなのに、みんな強いよね。レインだってかなりのものじゃないか。私はそんなことないよ。頼りにしてるよ。俺も頼りにしてるからな、レイン。このエリアの攻略にはお前の力が必要なんだ。うん、分かったよ。ありがとう、キリト君。
この部屋怪しそうだね。ボス部屋みてえだな。どうする？このまま進もう。オッケー、行くぜ。これは？ひどいな。ここに倒れてる人たちや、リメインライト化してる人たちってセブンクラスタのやつらだな。 HP がギリギリ残っているのもいるけど、ゲージが尽きるのも時間の問題だな。あなたたち、大丈夫？今、回復魔法を。アスナちゃん、その人、きっともう間に合わないよ。俺たちはセブンを助けるんだ。セブンちゃんのためにラストダンジョンの攻略を。あんたたちはそこまでしてセブンのこと。当たり前だ。俺たちの女神、俺たちはあの子のためなら。あっちにもエンドフレーム化してる人たちがたくさん。そもそも一体どんな敵がいたらこんなひどい状況になるんだろう。彼らがここまでやられるなんて。ただ強い敵と戦っただけじゃないよね。きっと相当数の敵が。ああ、クラステやシャムロックは相当なプレイヤーの数が集まっていたはずだから、それがこれだけの壊滅状態になるなんて、大軍が現れたとしか考えられないな。そんなのゲームバランス崩壊してるんじゃ。どうしよう、一度引き返す。先に進もう、キリト君。きっとシャムロックのトップランカーたちがもっと先に行っているはずだから。ああ、